だんだんどうもカービィです。コロナ騒動が収まりません。で、東京の方なんかだとね、野菜の爆買いなんかが起きてるようです。これはね、ちょっと不安感から広がることもあると思うんでね、そこで私考えました。はい、野菜がなければ雑草を食べればいいじゃない。あんまりおすすめしないよ。まあそもそもね、都市部だとそういう食べられる雑草が生えてる環境自体が少ないだろうし、あとは勝手に取っちゃダメなところもあるだろうしね、あとはその管理上除草剤や農薬なんか撒いてる場合もあるんで、正直おすすめしません。はっきり言ってネタで言いましたけど、すいません。まあでもね、せっかくこの自然農法の畑、うちの畑、春は特に食べられて結構美味しい雑草、野草が多いです。なので、まあ、一応ね、知識として食べられる野草を知っておくと、まあ、心の安心感というかね、ちょっとしたな、まあ、レジャー感覚で楽しみにもつながると思うんで、今日はね、それを紹介していこうと思います。ただ、まあ、今回は一応比較的見分けしやすい、分かりやすい野草を中心に紹介しますけれど、キノコと同じで、雑草野草の中には毒を持つものもあります。なので、食べるときはちょっとずつ食べる。あとは、なるべく、怪しいものは食べない。はい。ということにつきまして、本もなんかも売ってます。こういう本とかね。今日これはちょっと参考にもしてますし、いろんな本があります。ということで、畑の中をめぐって、レッツ、エディブル雑草採取。じゃあ、取っていきましょうか。はい。で、早速なんですけど、この足元にすでにいっぱいあるんですよ。これね。これわかる？何か。はい。このあたりはね、ここにね、パッと見た感じね、食べられる雑草が、まあ今食べる時期は過ぎてるのもありますけど、パッと見でも3種類で、食べられるって意味では4種類あります。わかる？何かっていうと、まずね、わかりやすいので言うと、これ大葉ね。あ、大葉違う、大葉。大葉はね、なんかね、種なんかがそのダイエット食にも使われるらしいんですよ。種をね、水にふやかすと30倍とかに膨らむらしいんで、で、この若い芽はね、美味しく食べられそうです。で、次、二つ目。これ、ギシギシですね。ギシギシ。水葉とも似てるんだけど、水葉が仲間で、ギシギシはね、なんか、でっかくなるし、葉っぱが結構ゴワゴワします。これ食べることができるけど、生で食べると臭酸があるので、食べる場合は湯がいてお浸しにする。あるいは新芽を油炒めなんかにするといい。三つ目。もう、これは時期過ぎてるけど、これですね。ナズナ。ペンペン草。で、こういう風に種ができた場合はもう食べれません。硬くて美味しくないんで、根っこを食べることはできるかもしれないけどね。ということで今日はこれは取りません。で、食べられるって意味では、これ、オランダミミナグサですね。ハコベと似てるんですよ、これ。あ、まあ、後でちょっとアップで見せますけれど、花の感じも葉っぱの感じも似てるんだけど、この毛がね、めちゃめちゃ生えてます。これはね、食べられるんだけど、そんなに美味しそうじゃないから、ポイッと。よし、じゃあ、他に行きましょう。ちなみにうちの畑ね、野菜が雑草化してます。これなんかね、わさび菜だか、からし菜だかの野菜です。まあ、うち、野菜を雑草化させてますからね。じゃあ、探していきますよ。まあ、探すまでもなくそこら中にあるんですよね。まず、はい、これ。タンポポです。タンポポ、西洋タンポポね。西洋と日本タンポポの違う、この額が反り返ってるかどうかです。ただ、最近は雑種も多い。で、これ、タンポポはね、花をおひたしにして食べたり、天ぷらにして食べたりもできるし、根っこがね、割とうまいです。根っこをごぼうみたいにしてね、最近食べたらね、割といけました。うん。汁物に入れたらね、いけます。なので、これ、後で根っこも掘るよ。お疲れ！うちの代表です。いいよ。すげえいいタイミングでね、被験体が来ました。うちの、NPO 法人の代表が来ました。なんかバーベキューするらしいんでね、ちょっと料理して食わしてやろうかと思います。なんか一人で食っても楽しくないからね。はい、じゃあ次行こう。で、この辺ですね。この辺に生えてるのがね、これ片バミですね。片バミはね、そのまま食べるとね、臭酸を含んでるので、湯がいて食べるといいです。なんかね、非常食にしてるみたいですよ。この特徴としては、今の時期だとこの黄色いちっちゃい花が咲く。はい、これね。で、同じく食べられるという意味では、白爪草も食べることができます。クローバーのことですね。この辺ね、クローバーに見えるけど、全部片割りなんですよ。すげえ群生しとる。白爪草。あった。ここなんか境目でわかる。これ、白爪草ね。クローバーのことです。で、こっちは、片ばみです。だからこの辺全部食べられます。はい。まあ、クローバーなんかはね、比較的癖がなくて、まあ、茹でたり炒めたりして食べることができます。あんまり味がないけどね。この赤、紫色の花は、ね、仏の座で、春の七草とは違うやつです。これはね、ちょっと微弱だけど、やばい毒があるんでね、あんま食べない方がいいらしいです。ちょっと食べる部分には大丈夫。はい、で、三つ目。これね。これもね、わかりやすくて食べやすいやつですね。カラスのエンドウです。これのね、まあ食べるのは新芽の部分がいいですね。
これ食べられます。マメ科のやつね。マメ科のね雑草は比較的食べるやつができますね。さっきのカトバミもそうだし、クローバー、シュツメクサもそうです。で、似たやつに葉っぱが小さい、スズメのエンドウなんてのもあります。それも後で、ね、取ってきますよ。これ、ね、ノゲシがね食えるかちょっと怪しいんで、ちょっと敬遠してるんですけど、キク側ねちょっとね敬遠しときます。多分大丈夫だと思うんだけど、怪しいものは食べない。あとこのね二輪草だと思うんだけど、この葉っぱもね食べることができると思うんですけど、ただ葉っぱの感じが似たのにトリカブトがあるんですよ。まあ山にしかトリカブト生えてないんでいいんですけど、万が一があるややこしいやつは食べない。でセリ科も毒ゼリがあるんで、セリっぽい葉っぱも食べない方がいいです。はい、この辺、あ、ミッケ、これ箱辺ですね。で、箱辺とね、オランダミミナグサがね、似てるんですわ。ちょうど近くに、生える場所も似てるしね。花が咲いてると分かりやすいんだけどな。これがね、オランダミミナグサ。花がね、見分けやすいです。この、分かりやすく5枚に分かれてるのが、切れ込みのある葉っぱ、花びらで5枚に分かれてるのがオランダミミナグサ。こっち箱辺ね。箱辺。ね、パッと見10枚の花びらに見えるでしょ。でもこれ、ね、実は切れ込みに入った5枚の花なんですよ。パッと見が似てんですね。葉っぱの形とかも。で、わかりやすい見分け方が、箱辺は弱々しい可愛い毛が産毛みたいなのが生えてるけど、結構オランダミミナグサの方は割と剛毛です。はい。まあ、パッと見だとね、区別がね、つきにくいけど、よく見るとね、この、まあ、10枚に見える花びらと、まあ、切れ込みがあるけど5枚に見える花びらの違い、あとは毛の多さで違います。やっぱね、味はね食べれんことないけど、ミミナグサよりは、オランダミミナグサよりは箱辺の方が美味しいそうです。まあ春の七草ですからね。これもマノさんのとこなんかだとね、高級食材として売ってますからね。これもゲットで取っていきましょう。花が咲いても柔らかければいける。でこれなんか生で食えますよ、箱辺は。食べてみて酸っぱいやつが週3とかあってダメなんですけど、ただね、箱根生で食うとね、青臭い。これちょっと炒めた方がいいな。はい、食べられるキク科といえばこれです。ヨモギ、今の時期はね、特に新芽なんか薬効効果も高いからおすすめですよ、デトックス。ただあれね、こういう野草ってね、強いんでね、あんまたくさん食べるのはおすすめしないです。食べ方としてはね、おひたしや天ぷらが一番おすすめかな。新芽をちょっといただいていきましょう。はい、ここに生えてるのがね、スズメのエンドウですね。葉っぱがちっちゃい。ただ、スズメのエンドウとカラスのエンドウの間にカスマグサってやつかもしれん。ちょっと見分けがつかないしね。なんか、そういう大きさもね、曖昧なんでね。並べると分かりやすいですよ、これ。こっちがカラスのエンドウ。で、こっちが、おそらくスズメのエンドウ。カスマグサかもしれんな。これぐらい葉っぱがちょっと大きいと。これ。これね。葉っぱの大きさ全然違うでしょ。あと、花がね、カスマグサというか、スズメのエンドウは白いです。ちっちゃいし、白い。で、花の形はマメ科の形してるんですけどね。カラスのエンドウは、紫色してます、これ。綺麗な色してるでしょ。エンドウとかと同じような色の、形してますね。で、こっちが、そのスズメのエンドウとかの花です。並べると違いがよくわかるかな。はい。これも食べられます。これ雑草みたいに生えてるけど、これごぼうね。種が落ちて生えてます。ごぼうもだいぶ強いよ。タンポポの中みたいなもんだからね、確かキク科だと思うんでね。この辺は野菜なんでね、ちょっとスルーしますけど、そら豆の、手帳、一番上側も天ぷらにして食べることできます。葉っぱ結構うまいんですよ。なもんかな、とりあえずわかりやすいやつ言うと。ちょっとわかりにくい、似てるようなやつは避けた方がいいです。ちょろっとあるのがこれね、これタンポポじゃないんですよ。この毛がもしゃもしゃ生えてるやつ。何かわかんないんだけど、多分仲間だと思うんだけど、ちょっと紛らわしいやつは食べない。タンポポはね、花が咲いてやタンポポだってわかりますからね。これね、朝月はまあ野菜ですけどね、こっち、杉菜です。嫌われてるやつね、つくしの葉っぱの方がこれ、杉菜です。で、杉菜はね、杉菜茶としてね、お茶として飲むことができます。乾燥させて、煎じ飲むのがいいかな。利尿作用があってね、デトックス効果もありまして。で、杉菜とかつくし以降注意点があるのが、結構ね、今の時期はもう終わりかけですけど、春先、つくしを取って食べるという人は結構一般の方でも多いんですけど、注意しなきゃいけないのが、こういう畑とか土手とかの縁っこ、境界線部分に生えやすいんですよ。ほら、まだ生えてるでしょ、ここ。これお隣さんとの境界線で、まだつくし生えてるし、こういうところの方がいっぱい生えます。だから、知らない方は喜んで取るんですけど、ただ、こういう境界線の部分とかあぜのところで、大体除草剤巻かれるんですよ。これわかります？ちょっと枯れてんの、こっち。この森面っていうか斜めのところが。これね、この草枯れてるでしょ。これ除草剤撒いた後なんですよ。で、除草剤撒いて、2日か3日ぐらい経ってから効き始めるんで、撒いた直後わかんないんですよ。で、つくしはね、枯れないんですね、これで、ほら。枯れないでしょ。だから、気をつけた方がいいです。うん。そんなね、あからさま食中毒が起きるほどの毒性はないかもしれないけど、でもちょっと怖いですからね。
こっからこっち枯れてるでしょ、除草剤の効果です。なのでほんとつくしを取って食べるっていう場合はほんと無農薬の畑の中とかじゃないと危ないまで言わんけどちょっとやめた方がいいよっていうことですね。で、つくしってね、土が荒れてるところ、荒れてるとか未熟なところにより生えやすいんで、やっぱこういう土手とかのり目に生えやすいけど、ただそういうところって除草剤がまかれてる可能性が結構あるよということだけ覚えておいてください。さて、もうある程度種類も揃ったし、調理していきましょうかね。さっきざっとね、どれが食べるかを紹介してたけど、じゃあ収穫の仕方、取り方のポイントを話していきます。これまず片編みね、なんかね、インゲンとかみたいな感じなんですよ。インゲンっていうか、キヌサヤか、エンドウか、こういう感じになってて、豆苗みたいなイメージがあるね。なので上の柔らかいところだけ切っておく、まあ、手でこうプチってやってもいいんですけどね。こういう感じで収穫してました。はい、次行こう。で、ここ豆かつながりで、これね、カラスのエンドウです。カラスのエンドウなんかは手でもつまみますね。基本的には取るのは先っちょ。手で取って、プチンで取れるところ。まあ、花がついても食べられますからね。こういう感じで。先端から10センチぐらいのところを取っていきます。これ、ギシギシです。ギシギシはね、今、手で摘んでみたらね、ぬるぬるしてダメだったんで、ハサミ使ってきた方がいいです。この新芽ね、真ん中には新芽の部分がいいんで、ここをハサミチョキンと切ります。ここがね、結構ぬめりがすごいんですよ。なので、この新芽の部分だけ取って、切っていきます。この辺に生えてる箱辺なんかは柔らかいところをつまんでいく。ちなみにこれは多分小箱辺だね。箱辺にしては小さい方だから、これぐらい先端をつまんで、持っていきます。まあちょっと収穫のぶどまりがあんま良くないね。よし、こんな感じでいいかな。はい。これで箱辺 OK。次行こう。はい、ヨモギです。ヨモギもね、実は、ね、30種類以上ね、日本には生えてるんですよ。で、毛がね、毛が結構ね、もしゃもしゃ細かいのが生えてるやつの方が美味しい感じがします。先っちょの柔らかいところ、手でつまんでもプチンと取れるようなところから切って持っていきましょう。あまり下の方はね、硬くなっちゃってね、食べられないんでね、新芽は基本的に食べます。この新芽5センチぐらいのところ。タンポポは今回花と根っこだけ取るんで、葉っぱはいいです。葉っぱはね、ちょっとね、もうちょっとなんか花が出る前の方がいい感じがしますからね。はい、花はね、こうやってプチッと取るだけです。この下のこの茎からね、取ります。まあ、額はね、残しててもいいです。取るのもめんどくさいからね。はい、こんな感じで収穫。根っこですね。田んぼ根っこの取り方、まあ、掘りゃいいんだけど、根っこ切らんようにやりましょう。で、田んぼも根っこって、田んぼって多年草なんで、3年目ぐらいのやつがね、ちょうど食べやすいです。あんま若いとね、細くてね、食べるとこ少ないんでね。で、こうやって掘って、ブロックで取れたやつを、揺さぶる。そうすると割れて出てくるんでね。これでまあ2年3年ものって感じですね。これぐらいにならないとね、太くならないんですよ。これ多分2年か3年ものです。この直径が1センチ2センチぐらいになればね、料理もしやすくなるんでね。これで田んぼの根っこゲットです。じゃあ料理行きましょう。はい、取ってきたやつです。で、こっちが豆かみの3つ。ちょっと硬いやつからいきましょうか。水にさらしておきます。これです。タンポポの根っこ、これをね、根っこ、キヌサヤと春野菜と